さあ食べましょう。冬はこれごま担々鍋に、大人はこの激辛担々、じゃあごま豆乳鍋に、大人はこの嫁大臣お手製の肉味噌を入れて担々にします。あ、ばあちゃん島模様かわいい。楽しみましょう。水玉いきましょう。ジャンプに来ました。キャンプでいろいろ実験とかしてみて楽しかったです。はい、コップ持ってください。はい、乾杯。乾杯。イエーイ。何や、イエーイ。うますぎ10米。いや、20米最高やん。2回戦は餃子を入れます。これでまためちゃくちゃ美味しくなる。おー、2回戦6-3で6-3。いいですね。あったかくなるからちょっと締めましょうか。ばあちゃん YouTuber やろ。最強やろ。絶対うまいやん。30名はまだ、うん、山の飲み会。ここからがっつり3時間ぐらい焚き火できるんで、ゆっくり行きます。これが無限の数字？数字じゃない、まあ無限、無限で無限を表す形。え、無限ってこうなの？八を横向きにしたみたいな。え、こんなやつの、うん、初めてやる。うーガンガン、そうなの。あ、ヘビーだったしよ。それではエコフローのバッテリーから、これね、電気もオフ。弱ぐらいで多分十分なんで、弱にしてここで寝ます。車で寝ます。一番死んじゃうまで一番よく寝た。死んじゃうとか言ったか。はい、面白くない、死んじゃうは。さあ今日は昨日の鍋の
スープでうどんをします。それがめちゃくちゃうまい。ほんまめっちゃうまい。子供たちはもう外で早速遊んでます。垂れ下がってるけど遊んでます。くぅ、朝からこれ、これは温まるぞ。最高です。ビール飲みたいやろ。うどんどん、うどんどんやな。稲庭風うどんで食べます。うまそう。これ、いや、あふれんじゃん。あふれん。いや、あふれそう。大丈夫。表面張力に物言わすんじゃん。ギリいける。うわうわ、見てこれ、絶対うまい。朝から寒い朝にベストマッチング。大人はこれに嫁大臣お手製の肉味噌を入れて担々にします。これがめちゃくちゃうまい。ちょっとね、多め多めに入れて担々にします。最高。はすげえな。よし、コーヒーを飲みます。嫁大臣の分と僕の分ですね。僕はやっぱり京都人なんで小川コーヒー、これめちゃくちゃ美味しいです。めっちゃおすすめ、小川コーヒープレミアムブレンド。ほんで嫁大臣はミルクカフェ。子供たちは向こうで遊んでます。あー面白い。どんな人やねんで。あー、ゴミ飛んでったもん。ほんまに。ブジュバントン聞きながら片付けします。これ全部片付けます。やります。しゃ、片付け終わり。GoPro タイムラプス。よし、子供ら呼びに行きます。おーい、うわ、来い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 。今から荷物片付けて、とりあえず布団も全部下ろしました。よし、こんな感じ。写真を入れます。お風呂入って冷水シャワー浴びてバチッと切り替わりましたんで、今から、夕ご飯まで作業したいと思います。キャンプで撮ってきた一眼の写真であったりとか、GoPro の動画今随時アップロードしまくってるんで、編集の方もしていきたいかなと思います。頑張ります。なんとか記事書けました。もう疲れた。今日は作業これで終わります。スノーピークの真空缶届きましたんで、これで今日からコップはこれで飲みます。出ました、アヒージョ。めちゃくちゃうまいです、これ。そしてちくわのユッケ、最高です。これをパンに乗せて食べます。そしてビール、最高。嫁大臣が肉焼いてくれました。これでビール飲みます。続いてランプ来ました。これでビール飲みます。
ミスジめちゃくちゃうまい、やばい。今日の1位ミスジ。ミス氷結。はい、ということで皆さん1週間お疲れ様でした。今週はですね、金曜日大阪出張ということで、本業の方がっつり仕事をして、懇親会開いてもらってベロベロになるまで飲みました。よく電車で京都まで帰ってこれたかなというふうに思っています。で、土曜日は滋賀県のグリム冒険の森というキャンプ場の方に行きました。子供たちとですね、もう丸々一日自然の中でたくさん遊びました。夜もね、外でこう食べる鍋っていうのも最高なんで、ほんとこれ皆さんぜひやってもらいたいと思います。で、来週はですね、東京出張ということで、結構今回長めに東京行くので、まあ、いろんなとこ回ってこようかなというふうに思ってます。動画しっかり撮って YouTube で皆さんとシェアできたらなというふうに思っていますんで、チャンネル登録の方と高評価の方ですね、していただけると非常に動画更新の励みになりますので、よろしくお願いします。なんかお互いの刺激になればというふうに思って YouTube やっていますんでね、来週も1週間一緒にやっていきましょう。ということで、もう寝ます。最後まで見ていただいて本当にありがとうございました。おやすみなさい。